はい、どうもこんにちは、松井塾の松井です。さあ始めていきましょう。世界史大学受験東ヨーロッパ世界の成立ということになります。はい、じゃあ順番にやっていくわけなんですけども、テオドシウス帝、テオドシウ、もういきなり間違ってますね。はい、テオドシウス帝のス抜けてますね。はい、テオドシウス帝の死後ということになるんですが、西ローマ帝国と東ローマ帝国に分裂します。はい、でキリスト教はもう何年もやってくると、もう教え方とか教会とかやり方とかも全部違ってくるという形になります。だ昔言った要するにキリストが何を喋っていたかっていうことも、もうだいぶぐちゃぐちゃになってるっていう状態になっちゃうので、まあ、話としてはもう要するに、そんな話してたっけ、そんな話してたっけって確認しようにも、もう本家がいなくなってるっていう状態になると、まあ、組織がでかくなりすぎると分裂しちゃいますよというのは、まあどこの世界でもあるということになるんですね。でこちらになるんですが、西ローマ帝国はローマ教会を中心とする勢力で、東ローマ帝国はコンスタンティノーブルを中心とするコンスタンティノーブル教会を中心とする勢力ということで、まあ、対立が完全に激化してしまうというようなことになってしまうわけなんですね。はい、だから、まあ、東西ローマの分裂をしていきますよということになるので、テオドシウス帝の死後、西ローマ帝国のローマ教会を中心とする勢力、東ローマ帝国のコンスタンティノーブル教会を中心とする勢力に分裂しますよということになります。で、次回は東ローマ帝国を中心に今見ていきましょうということになります。よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。